八ヶ岳中部高原国定公園に指定されている塩尻市高墓地高原の360度の展望の素晴らしさをご紹介しましょう。高墓地高原は塩尻市の東部の位置にあり、標高1665メートルのなだらかな斜面に広がる高原です。カメラ愛好者にとってこの高原からの富士山を背景にして夜明けの素晴らしい撮影スポットとして知られています。撮影スポットからの夜明けの素晴らしさを紹介しましょう。空が明るくなると穂高連峰槍ヶ岳の夜明けをご覧ください。高墓地高原の頂上からは南アルプス、諏訪盆地、富士山、霧ヶ峰高原、八ヶ岳の峰々を見ることができます。展望台からは御嶽、乗鞍、穂高連峰、槍ヶ岳や常念を見渡すことができますが、白馬連峰は曇りで見えないのが残念。
松本市や安曇野市が一望できます。眉毛も赤く結実し、そこから眺める穂高連峰も素敵です。